おトイレ反省しました？うんちはお布団の上でしちゃいけません。うんちはトイレでするの。ね。わかった人。ぷいじゃないんだよ、ぷいじゃ。
けず、ここで変化球です。3連戦トータルで考えて、この打席、腕を抑えたいバッテリー。ストレートでいきました。147キロです。ここはファールボールになりました。この7回のピッチング、各々渾身の投球が続いています。表情は変わりません。ワンツー。続けていきます。神谷のバッテリーがやり返せるかという対決になりました。できた天才バッター石川との対決です。ファイターズにとってはまだ2点差ですから、ここで斉藤を投入してまた流れよく味方の攻撃を待ちたいという来てない9回の攻撃がまだ残ります。150キロ投げるのが当たり前の世界になってきましたよね。155キロ中盤以降投げないとちょっと早いなですよね。感じがね、ファイト。ただここは斉藤と力勝負挑んでいきました。ここは西川の勝ち。西川は一軍初めてのヒットになりました。西川選手本人にとってまで13試合連続ヒット中ですから、これ怪我をしていた期間挟みましたけれども、これで14試合一軍では連続ヒットということになりました。一時期ちょっと下がったんですが、また徐々にポッと上がってきましたよね。はい、右手首にね、デッドボールを受けて抹消ということもありました。でも非常にいい8回の攻撃になりますね。はい、はい、はいちいちゃんこっじわちきをヒット2本の活躍、そしてその後6番の野村のヒット2本。こっちおいで。まあここもね、郡司野村、今日は活用です。ランナーに出たいですよね。そうですね。ちょっと待って。でその後7番神谷、8番万波、9番だんだんと当然ですけれども、お目目の毛取ったらもらえるよ。そうなってくると、ねやっぱりこう今日万波あたりはね、ちょっとこう当たりないので代打っていうのもね考えられますよね。はい。ポストラ座ってないからなくて。まだ来てないの。ペルドモのファイターズ戦は今シーズン5試合目の登板です。過去4試合というのは実は防御率が 7.71 で、実は春先もう4月の戦いですけれども、実は万波が勝ち越しスリーラン打ってるんですね。なるほど、はい。ですからそのあたりの相性を踏まえてどういう、選手権を含めてですね。そうですね。相性っていうのは本当に大事だと思いますし、時にはこれが邪魔になることもあるんですよね。ゲームの流れではね。その相性にこだわりすぎるそうなんですよね。ですからおそらくチャンスを作って新庄監督代打含めてどういうベンチワークを見せるのか。そうですね。はい、まずは先頭バッターの郡司です。ここはインコース空振り三振に倒れました。ワンアウトです。ちょっと厳しいな。9回破っていきました。レフト前ヒット。ワンアウト一塁です。野村積極的に初球から打ってきました。ね。はい。3安打猛打賞。そうですね。まずはバットをどんどん出していこうというふうに思ってると思います。彼はね。その中で今状態が良くなってきてるので、ちょっと待って、座ってください。ですよね。座ってください。イメージと思ってたバッティングがなかったじゃあ座ってください。良くなってくるときでもヒットになるんですよね。はい。ね。さて7番の神谷です。ファイターズとしてはこのランナーを大事にしていきたい。ただ2点差。今日神谷は3打席ヒットがありません。そうですね。ちょっとこうアウトコース系をね引っ掛けてるっていう打席に
が2打席続いているので、これはもう最初から反対方向の意識があると思います。はい、出てますか？出てますね。はい、普通であれば下位打線ということでね、代打を送るというシーンもね、あってもおかしくない攻撃ですけれども、ファイターズの場合は8番万波、9番水野ですね。そうなんですよね。セオリーには当てはまりません。はい、だからこそ新庄監督がどういうベンチワークをしてくるのか、注目の8回です。ワンアウト一塁。飛びますね。それからこのベルトももちろんね、この力強いツーシームはありますけれども、コントロールが抜群にいいというタイプのピッチャーでもありませんね。はい、ですから粘って出塁、フォアボールをもぎ取るという展開も考えられます。打席は外。わかりました。